おはようございます。さあ、だいぶ仕上がってきたぜ、ジェミニ君。こっちは1回目の作法行って、左が1回目の作法行って、ルーフから全てのものをサフで全塗装しようかな。そしてまだまだ小物はちょこちょこあるな。ボンネット、トランク、フロントバンパーも同色だからちょっとまだパテ打とうかな。今日も寒い。そしてまたいろいろ100均でお買い物してきたので、いろいろと設置したいと思います。寒い。
ちゅうわけでボンネットはもうこれを解いてサフいけるかな。トランクはまだ仕上げのパテをいかないと悪い。そしてボディの方はクォーターはあとはもうプレスのラインだけでいいかな。リアドアから前はまだ仕上げのパテをいかないといけない。今日はエスコを使わずに追っかけで塗れる二液のプライマーを塗ってスプレーパテをいきました。露出した鉄板はサビではないので使い勝手はこっちの方がいいかな。しかし寒い。